おー、すごいね。餌何で？あー、すごいすごい。外れましたね。無理、生き生き行くの無理ですかね。またあれ持ってるんでね、上手ね。来た来た来た。これ散髪だ。
なんか当たってました？いや違います。地球を振っています。すごい地球を振っています。カレー釣ったの誰ですか？子供さん。これおっしゃ、やったー。やった。すごい。ぜひまた頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。今日そのシャコ何して食べるんですか？これは逃がします。食べないですか？はい。塩茹でで。あ、じゃあ食べようと思います。本命。シャコ来ましたシャコ。